ことで笑って何気ない会話で泣いて一つ一つの出来事にしおりを挟んで忘れないようになくさないようにアラジンのように魔法の絨毯に乗って迎えに行くよ魔法は使えないけどお金もないし力もないし地位も名誉もないけど君のこと話したくないんだ